プロ野球キャンプ、即席サイン会で西武ライオンズ投手がテンバイヤーを撃退。練習施設間を自転車で移動する合間を縫って行われた、隅田投手と、チームメイトの高橋光茂投手と渡辺雄太郎投手による即席サイン会。ライオンズキャップをかぶった子供含めて、おのおのが持参した色紙や手帳を手にして選手を前に行列ができる、キャンプではよく見るファンサービスの光景だ。ところが、他と同様にサインを求めたとあるファンに対して隅田投手はこれで5回目ですよね。と確認しては、続けて転売は良くないですよと注意。そのライオンズグッズを身につけるわけでもないファンは、指摘されるとまるで逃げるようにその場を去ったという。この人物は数人のグループで動き、なおかつライオンズと書いてなどと注文もつけていたとのことで選手も覚えていたのだろう。選手からもらった実質サインを、高値をつけてネット販売する転売ヤーとみなされてしまったわけか。どうやらサインの転売は西武に限らず、他球団のキャンプでも同様の行為が起きていて、特にファンサービスが再開されてからは活発化しているそう。サンキュー隅田、4回はやってあげる優しさ。三浦大輔自分のサインが書きなくなって転売されなくなるように書きまくるはやっぱり番長って神だわ。サインって直接選手にもらうから嬉しいんじゃないの？ほんまそれ買うやつも買うやつだわ。はっきり指摘できる須田以来は源田がやってるみたいだけど、これからはサインをもらう人の名前記入も必須で。隅田は偉いけど球団が対処するべき案件だろ。佐々木明がキッズにサインするときに占いって確認してたのくさ。選手がせっかく時間取ってサインしてくれたものよく売れるわ。自分にしてくれたわけじゃないサイン買うのもよくわからんし運営が禁止しろよ。